皆さんこんにちは。 Easy Japanese へようこそ。この番組では毎日の出来事や旬なトピックを少しだけゆっくり簡単な日本語でお送りします。もっと自然な会話を覚えたい、でも映画やテレビでは難しすぎるという方に、台本なし編集なしのより自然な日本語をお届けします。ポッドキャスト、YouTube にチャンネルがありますので、お好きな方でお楽しみください。今日もよろしくお願いします。はい、皆さんこんばんは。今日は3月28日日曜日です。夜の9時50分くらいですね。で、今日はですね、昼にもね、ポッドキャストの更新をしたんですけど、今はね、夜です。日曜日の夜なんですけど、今までね、僕が一人でちょっとね、お話をしていたんですけれども、今日はちょっと奥さんとね、二人で喋ってみようかなと思っていて、あとはいつもね、マイクで喋ってるんですけど、スマホでのね、録音もうちょっとやってみようかなと思いまして、今はねリビングで奥さんと向かい合ってスマホで喋っています。ということで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は何のお話をしようかな。今ちょうどご飯を食べ終わって、まあ今日はそうですね、雑談みたいな感じでやろうかなというふうに思ってるんですけど、なんかありますか？ですね、何か日々の暮らしのこととか、お話ししましたか、このポッドキャストで。そうね、まあでも毎日起こったこととかはちょっとね話してるんだけど、そうだな、何にしようかな。今日朝ホットケーキ作ったよねって話をしようかな。じゃあ、はい、わかりました。ね、うちは朝はそんなに忙しい家じゃないので、まあ今日は日曜日だったんですけど、普段のね、平日は普通の日のことですね、休日はお休みですけど、平日もそんなにね朝早くいろいろないので、結構朝ごはんゆっくり支度できるんですけど、支度っていうのは準備するっていうことですね。できるんですけど、今日はホットケーキを作りましたね。ホットケーキを作りました。手作りの粉を用意して作りました。結構 Easy Japanese 聞いていただいている方は日本の文化とか興味あると思うんだけど、日本の人は結構そういう、なんだろう、欧米的な暮らしとか、そういうライフスタイルに興味があるので、意外とね、朝パン食、まあ興味があるからってわけじゃないけど、パン食とかそういう方多いと思うんですけど、今日ホットケーキということでざっくりと説明、作り方をお願いします。はい、今日はホットケーキを作ろうって昨日からお話ししていて、どうせだったら手作りで粉を配合して作りましょう、配合はちょっと難しいね。配合、そうか配合っていうのは材料を測って混ぜ合わせて作る。材料っていうのは、小麦粉とか砂糖とか塩とか、そういう材料っていうことね。料理を作るためのもともとのものたち。そうです。を食材、そう、配合っていうのはバランスを考えることだよね。何とかが何グラムだったら何とかが何グラムでとかって混ぜる量のバランスを整えてあげて、でまあ混ぜると、そういうことですね。そうです。はい、続きをどうぞ。結構ね難しいんですよ、難しいですね、この話し方。普通に喋っていいんだけど、普通にちょっとゆっくりで
難しい言葉が出てきたらちょっとこうほぐすと、うん、ほぐすというか、なんて言うんだろうな、ブレイクダウンする、カタカナ、ブレイクダウンはカタカナだからなんだけどカタカナ語は大丈夫。わかりました。そして自分で作った粉、今日の粉の、あの何を使って、今日は材料は小麦粉、うん、お砂糖、うん、塩、ベーキングパウダー、ベーキングパウダーはカタカナだからいいんだけど、うん、あえて言うなら何だろう、重曹。あ、重曹っていうのがベーキングパウダーのこと。そう、あの日本語だと、まあ、重曹っていうこともあるし、ふくらし粉っていうこともある。ふくらし粉の方がっぽいよね。ふくらし粉っていうのはなんか膨らませる粉みたいな意味で使ってるから、うん、そう、ベーキングパウダーってのはふくらし粉が近いかもしれない、うん、そう、うん、と卵、うん、牛乳です。はい。で、日本の、一般的なその家庭で作るホットケーキは、一般的なってのは普通のってこと、ね、あ、そういうことか、うん、難しいですね。 いいよ、大丈夫ですよ普通の家庭で作るホットケーキはスーパーマーケットで、うん、ホットケーキミックスっていう、あ、もうできてる、もうすでに配合されてる、ね、配合されてる粉が売ってあって、それを買って作ることが多いです。ああ、で、まあ、まあ簡単によく作る人がまあまあ多いっていうことなのかな、うん、子供がすごく好きだし、うんうん、朝に簡単にね、うんうん、パッと作って食べられるので、うん、各家庭って言っていいのかな、うん、各お家でね、各お家で、うん、それぞれのお家でっていうこと、ね、うん、それぞれのお家で持ってる、買って常備してるって難しいかな、常備はちょっと難しいけど、あ、でも常備はいい言葉で、うん、常備っていうのは常に備えるっていう字を書くんだけれども、うん、常備してるっていうのは、例えば、そうだな、ビールをすごくよく飲むから、うん、冷蔵庫に常備してるとか、ビールを、うんうん、いつもあるみたいなことよね。例えばそうだな、まあ、イージージャパニーズはアメリカの方とかが多いんですけど、うん、まあ、朝ごはんのためにシリアルは常備してるとか、うん、牛乳は常備してるとか、そうだね、あとなんだろうな、よく言うのは常備薬とかって言って、うん、薬っていうのは薬っていう字なんだけど、うん、風邪ひいた時とか、なんかそういうよく使う薬を常備しておく、切らさないように、切らすっていうのはちょっと難しい言葉なんだけど、まあなくならないようにっていうこと、ね、なくならないように買って、まあ、ストックしておくっていうことなんだけど ね、 そ う、 ね、うん、そういう感じですね。はい、ホットケーキミックスはそういうもの、うん、であることが多いです。なので、うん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 、自分でまあ、材料を混ぜ合わせて作るのはちょっと珍しいかもしれないです。ああ、そうね、簡単なんですけど、うん、みんなそれをホットケーキミックスを買うことが多いです。なるほど。まあ今日のホットケーキはちょっとこう、なんだろう、小さめというか、小さめの丸なんだけど、うん、厚みが結構あって、うん、なんだろう、どら焼きみたい、どら焼きっていうか、うん、難しいんだけど、ちょっと小ぶりなというかね、うん、美味しかったよね。ヨーグルトつけて、そうです、うん、でテーブルに、テーブルディーの机、テーブル机、うん、にホットプレートを、ホットプレートはあるのかな、ホットプレートっていうのは結構日本では割と人気のある、そういうキッチンの、ま、機械なんですが、うん、調理器具、うん、まあ、調理器具っていうんだけど、まあ、料理をする時の機械なんだけど、まあ、フライパンみたいなね、ものを電気で温めるようになってて、その結構日本だと鍋とか、あとはすき焼きみたいなものね、を結構みんなでこう机の上を囲んでやる感じのことをよくパーティーとかでもやるんですよ。
うん、で結構外国だと外でバーベキューとかが一般的なんだけど、うん、日本は結構意外と中で鍋パーティーとか、うん、まあまあそういうことよくあるので、そのカセットコンロとかね、そういう、まあ、IH の電気のね調理器具があるんですけど、まあホットケーキといえばホットプレートみたいな感じ、うん、まああとは焼肉をやったりとか、うん、そういうこともあのホットプレートでやるんですけど、ちょっと僕これ気になるので、ホットプレートを使うのかをよかったら YouTube にコメント書いてくれたら嬉しいですね。ホットプレートって日本だけのものなのかな、それは気になります。うん、結構独特よね日本は。確かに、うん、あの独特っていうのは僕はすごくこの Easy Japan でよく使ってるので、独特っていうことは、はい、皆さんよくあの聞いたことあると思うんですけど、で一つ思うことがあって、うん、あの外国の家庭には、うん、ワッフルメーカーとか、うんうんうん、そういうあの調理器具というか、うん、まあ、外国って言ってもあの外国とくくっちゃうとあれだけど、まあまあ簡単に僕らがよく行く、うん、あのなんだろう、ノルウェーとかデンマークとか、うんうん、あのイギリスとかあっちの方のヨーロッパのエリアの人たちは結構持ってるイメージがあるよね。そういう文化があるので、うん、結構イージージャパニーズは中国とかモンゴルとかの人が多いけど、その辺の人たちがワッフルメーカーを使ってるかって言ったらちょっとまたそれは気になる、うん、からあのワッフルメーカーもあのよかったら YouTube のとこにコメントをしていただけると、そういうのが出回ってるっていうことは、うん、あのホットプレートももしかしたら使ってる人がいるかもしれないのかなと。ああ、なるほどね。思いました。うん、そうだね、うん。結構こうやって2人でこうお話をしてると、一人ではこういかない話の内容になるから。お料理の話とか。そうそう。だからあの聞いてる方の人たちもちょっとこの奥さんと2人でお話ししますっていうシリーズをちょっとなんだろう。楽しかったら、皆さんが聞いてて楽しかったら続けたいなと思っていて、その感想とかあの良かったよとか悪かったよとかそういうのもコメントを書いていただいたら嬉しいなと思いますね。はい、あと2人の方がやっぱ喋りやすい、うん、うん、というのもあります。僕が良かったです、はい、というので、まあまあ今日ホットケーキをね作って、うん、ヨーグルトとかあとはフルーツとかね、蜂蜜とかいろいろ乗せて食べたんですけど、はい、うん、まあ今日はねあの日曜日ということだったんですけど、あの天気が悪かったから、うん、あのずっと雨でザーッとねずっと雨が降っていて、雨はザーザー降るとかね、しとしと降るとかいろいろ言い方があって、うん、それもあのそういう機会があってお話ししたいなと思うんだけど、うん、今日は割とザーザーの雨でしたね。ザーザー降り、あの結構、うん、まあまあ雨が強い方、はい、強かったです、うん、でどっちかというとちょっと寒い日だったんですけど、はい、今日はねあの、まあ、いろいろやることがあったりとかしましたけど、ちょっとお客さんが来たりして、で和菓子を食べましたね。昼はちょっと軽く食べたんだけど、その後和菓子をとか食べて、あのお茶を入れて、お茶をしました、ね、うんうん、お茶タイムね。お茶タイム。和菓子はあの今日じゃあ食べたものをちょっと教えてください。今日食べた和菓子はうぐいす餅という、うんうん、お餅の中にあんこが入ったもの。あんこわかるかな、うん、あんこはわかるんじゃないかな。あのおまんじゅうとかの中に入ってたりとか、あとはやっぱりそのどら焼きの中に入ってるから、あ、そう、うんうん、豆を、あずきね、あずきを煮て砂糖で甘くしたものが入った、あの緑色してるんだよね。緑、うん、緑色、うんうん、あのうぐいす餅っていうのは、うぐいすっていうのは鳥の名前です。そう、緑色の鳥なんだけど、まあ大体お正月とか春をイメージさせるような鳥ですね、うん、なので今の季節にぴったりの鳥です、うんうんうん、でその緑色をしたお餅の上にきな粉、うんうん、
が載っています、うん、きなこはわかるかな、ちょっと難しいかもしれないね。きなこは、まあ、大豆パウダーだよね。そうです、うん、大豆の粉っていう感じ。ちなみに僕の奥さんはあの日本でも西の方の、まあ、関西京都なんですけどの出身なので、僕とはちょっとアクセントが違うんです。アクセント、イントネーションが。そうだね。だから逆に聞いてる方の人はいろんなあれが、いろんななんていうの、日本語の響きが、音があって面白いかなって思いますね、うん、ちょっと変なアクセントの時がありますが、まあでも僕も別にいつも通りのアクセントではないっていうか、あ、なんだろう、標準語じゃないので、あのパブリックの音ではないので、まあまあそんなに癖はないと思いますけど、まあ聞き取りやすくね、喋るようにいつもしてるんですけどね。いいことだと思います、うんうん、であとはそばまんじゅうとか、そばまんじゅう、はい、桜餅っていうね、桜餅も春の、うん、桜だからね、和菓子ですね。桜餅の方は本当に桜のあれがついてる、桜の葉っぱを、そうそう、塩漬けにして、うん、それをお餅に巻いてるんですけど、このお餅がその種類がまた別であって、うんうんうん、道明寺粉っていう、うんうん、難しいこと言うねそう、別の種類のお餅をの中に あんこが入ったものです、うん、結構ね、これ洋菓子はあんまり僕は洋菓子に詳しくはないんですけど、和菓子というのは日本の昔からあるお菓子、お茶を飲むためのお菓子だったりするんだけど、結構和菓子屋さんっていうのもね、この僕らが住んでるところには結構和菓子屋さんたくさんあるんですよ。あります。でその和菓子屋さんがまあお菓子を売ってるわけで、自分たちで作るってわけじゃないんだよね。和菓子は結構買って食べたりする方が多い、うん、どちらかといえばそういう文化としてはそうなんだけど、うん、ものすごく季節を大事にしているから、うん、和菓子ってなんかなんて言うんだろうな、一年中同じものは売ってないんですよ。春なら春らしいものとか、うん、夏は夏らしいものってこう変わっていくから、うん、ものすごくね、日本の四季、うん、四季っていうのは4つの季節っていうふうに書くんですけど、その春夏秋冬を感じられる食べ物が、まあ、和菓子ということで、はい、まあ今コロナのねあれですけど、もし皆さんが日本に来られることがあれば、まあ、もちろん和食とか、あとはラーメンとか焼肉とか、まあ、日本っぽいねご飯っていっぱいあるんですけど、和菓子をねぜひ試してみてほしいなと思いますね、うん、それは私も思います、うん、結構さ、僕らは外国によく行くじゃないですか。でまあアジアにも行くし、ヨーロッパもよく行くし、うん、あと僕はまあアフリカとか南米とかもよく行ったことがあるんですけど、うん、結構ね、例えばカレーライスとか唐揚げ定食とか、日本食って結構食べれるんですよ、うん、日本食屋さんがあるから、うん、で寿司なんてもうどこでも食べれる、うん、ほとんど寿司はどこでもある、世界中に、うん、まあクオリティはいろいろあるけどね。でも和菓子はねないんだよね。確かに和菓子売ってるっていうのはなかなかない。うん、見たことがない、うんうん、だから皆さんもぜひ日本に来たら和菓子を食べてほしいし、うん、あと和菓子は結構地域性があると思う、うん、例えば東京で買う和菓子と京都で買う和菓子と、うん、まあ、僕らが住んでる長野県で買う和菓子とかはそれぞれまた違うと思う。面白いと思います。うんうん、うん、いいと思う。ちょっと今和菓子について喋っちゃったんだけど、和菓子の世界は本当に面白いので、見た目もいいよね。この小さなお菓子の中に季節がほんと詰まっていて、これを食べたら、あ、春が来たなとか、うん、夏が来たなってこう思いながら楽しめる、うん、すごくいい食べ物だと思ってます、うんうんうん、やっぱり春はやっぱりその桜餅とか、そういうイメージがあるけど、まあ、僕らの地域ではちょっと前に喋った
ほうば、うん、ほうば巻きというお菓子が、うん、まあ5月ぐらいのイメージ、うんうん、そして夏というとやっぱりこうなんて言うんでしょうね、水羊羹とか、そう、水物ってね、うん、言いますけど、寒天とかを使った、うん、ちょっと透明のね、うん、お菓子、透明のお菓子ね、うん、まあゼリーみたいなものだったりとか、あとはそのやっぱみずみずしいっていう言い方するんだけど、うん、その夏に涼しいとこでなんて言うんだろうな、風を浴びながらというかね、川を見たり、ね、そうそう、川を見たりとかしながら、日陰でちょっとお茶を飲みながら食べたいっていう感じだし、うん、秋はそうだな、栗、栗、さつまいも、うん、うん、やっぱこの辺はやっぱ地域の関係で栗きんとん、圧倒的に栗きんとんね、もう絶対栗きんとんがまあまああるんだけど、まあいろいろな地域によってね、いろいろそれこそさつまいもの、うん、ものとかもあるだろうし、いろいろあるでしょうね。あります、うん、いや面白いですよ、うん、本当に和菓子で季節を知るっていうのは、うん、すごい、いいことだと思います、うん、冬は、冬は何かな、冬の和菓子ってなんかちょっと自分はあんまりイメージがないけど、うん、どうでしょう、冬もなかとかなのかな、そうだね、冬より雪見大福だねそれはもう日本のお菓子、お菓子だけ、ね、アイスクリームですね、アイスクリームだけど、ね、日本のアイスクリームですね、雪見大福、うんうん、でもまあでも大福系なんじゃないかな、大福とか、いちご大福とか、うん、その各お店で作ってる定番って、定番商品ね、うん、定番っていつもの、いつもの商品がまあ出回るっていう感じです。やっぱり季節を一番感じるのは春、うん、そうだね、夏、うん、秋、うんうんうん、が一番多いのかな、うん、面白いですよ、そうだね、まあ冬は和菓子っていうのとはまたちょっと違ってくるけど、あと干し柿とか、あ、そうだね、そういうのは干し柿、あとその冬だとやっぱり日本だとお正月の文化があるので、うん、自分各家庭というか自分のお家でお餅をついたりとか、あ、そうだね、自分たちでその和のものを作るっていう文化も多いので、うん、こう和菓子を食べるっていうよりは、うん、家で楽しむこともあると思います。もうなんかどっちかっていうと冬はさ、うん、なんかお茶飲む時とかお菓子を食べるというよりは、例えばピーナッツとか栗とか、うん、あとなんだろう、なんだろうな、みかんとか、うん、そういうものを食べるイメージがあるよね、うん、うん、フルーツとか、まあそんなところですね。結構喋ったよね、うん、どれぐらい今喋ってるんでしょう。今スマホなんでね、音がもしかしたらいつも喋ってるのよりも良くないかもしれないんですが、今20分くらいですね。今日はじゃあ食べ物のお話をたくさんしました。そうだね、うん、まあ、ホットケーキに始まり和菓子、うん、和菓子を今日食べましたっていう、お昼にね、うん、お茶を飲みました。でもせっかくなんで今日夜の食べ物は、夜はね焼肉をしましたね。焼肉をしました、はい、前回話したほうば味噌焼き、牛肉のほうば味噌焼きっていうのを、まあ、前回というかいつだったかな、1週間くらい前かなに、ほうばの話っていうのをしたんですけど、それと全く同じものをまたもらって、うん、肉をもらったので、またそれを食べましたね。美味しかったです。美味しかった、うん、非常に美味しかったです。はい、ということで、まあ今日はね20分くらい喋ったんですけど、いつものイージージャパニーズプラスこの僕と奥さんが2人で喋っていくというシリーズができればいいなというふうに思っていて、まあ一人で喋るのもさ、コンセプト通りに喋ることができていいんだけれども、はい、2人で喋ると会話がなるのでね、うんうん、日常のねことをお話しする機会が増えたら使いやすいんじゃないのかなって思ってます、うんうん、今日は喋ってみてどうですか。あ、
意外とこう難しい言葉を使ってるんじゃないかっていうのは思いました。自分の中で意識 しちゃうねちょっと意識っていうのは意識も難しいかな、うん、意識っていうのはちょっと考えるということだよね。考える、うん、意識とか無意識っていう言い方をしますけど、例えば無意識っていうのは自分でも気がつかないうちにっていう意味。あ、なるほど。意識っていうのは自分で分かってるっていう意味で、意識しちゃうっていう言い方をすると考えすぎてしまうみたいな感じだね。そうです、うん、日本語は深いですね。なのであのこういうふうに喋ってて、あ、難しい言葉が出てきたなと思ったら、後からこうこれはこういう意味だったんだよっていう言い方をすると、なんか初めから全部簡単な言葉で話そうとするとそれはそれであの変な言葉になっちゃう、ナチュラルじゃなくなっちゃうから、うんうん、かいつも通りがいいと思います。わかりました。いや楽しかったです。またね、あのこういうお話できたらいいなと思っているので、うん、できるだけ毎日やりたいなと思う。うん、なんか大変だけど日常の中にあふれてる言葉をね、うん、たくさん使ってもね、覚えてもらえたら嬉しいなって思ってます、うん、聞いてもらいたいですし、はい、はい、まあこれ意外とポッドキャストだけでもいいのかなって思ったりするけど、はい、YouTube もやってもいいかな。とりあえず、まあ、ポッドキャストに上げてみようかな、はい、ということで今日は、奥さんと2人で対話形式ということで2人で喋りながら今日食べたものの雑談、そんな感じでお話をしました。よかったら感想とかコメントを YouTube の方に残していただければ嬉しいなと思っています。あとはね、ポッドキャストのレビュー、そしてレーティングもよろしくお願いします。今日は日曜日ですけど、日本はもうすぐね月曜日になりますけど、まだまだいろんなね国によってはまだ日曜日の朝っていうところもあるかなと思いますので、週末は楽しく過ごしてください。ではでは、ありがとうございました。今日も最後まで聞いていただいてありがとうございました。この番組は毎日の出来事や旬なトピックを少しだけゆっくり簡単な日本語でお送りしています。ポッドキャスト、YouTube のフォロー、チャンネル登録をお願いします。それではまた次回のイージージャパニーズでお会いしましょう。ではでは。